はい、こんにちは、山城と申します。さあ今日はね、何をやっていくかというとですね、あれね、やっていこうと思いますよ。なんか少女漫画の紹介ですね。それね、足立みつる先生のスローステップってやつですね。これはね、大型版って言ったらいいのかな、ちょっと大きいやつになってますけど、これね、このやつ自体は月刊ってなってますね。少年サンデーコミックス、月刊少年サンデーの、レーベルで出てますけど、なんや少年漫画やないかい。で、しかも足立みつる先生ってことなんですけど、実はね、この作品自体はもともとフラワーコミックスで、出てました。で、私もこれね、私、証拠目やと思っとったんやけど、ね、中見たら、チャコだったんですね、当時の。なかなかね、これ、そうなんです。これ、チャコでやっとったんっていうのはね、改めて見てね、びっくりだったんですけどね。うん、そうなんですよ。で、足立みつる先生といえばね、タッチが有名ですよね。もう、ね、タッチやら、実とかね、前、いろいろとね、ありますけど、いわゆる野球漫画の王道ですよね。少年サンデーで言ったら、足立みつる先生がですね、実はこれ1990年代ぐらいだったかな、に、チャーボで、書いてたというやつでしてですね、ソフトボールなんですよね。少女漫画ってことは女の子向けってことで、ってことなんでしょうか。まあ、作品のね、一応ね、概要をね、見てみましょう。中里みなつ16歳、朝岡高校1年、ソフトボール部所属、彼女の父親は中里民夫45歳、売れないプロレスラー、みなつと同級生の秋葉修16歳とは、なんとなく気の合う間柄、ところがある日、同じマンションに住む門松直人17歳に声をかけられたり、ソフトボール部顧問の山桜看護25歳に気に入られたり、月刊少女雑誌チャオで大人気を博した足立みつるの青春コメディ、ワイドになって用意スロースタートってことでね、なってます。これは、だいぶ経ってから2009年ぐらいに出てるんかな、これ。そうですね、2009年にね、原作自体は1990年代の、作品だったんですけど、2009年に、改めて、こうリバイバルをされましたよっていうことでね、出てますよってことですね。さあ、ということでね、まあ、全3巻、こっちの方だと全3巻になってます。多分これはね、比較的手に入りやすいんじゃないかなと思うんですけど、面白い作品でね、これね、少女漫画でどうのこうのって言って、チャコでやってたって言って、チャコってなかなかね、おっさんがね、手を出すにはね、敷居の高い雑誌じゃないですか。今、まあ逆に言うと、俺ら世代だと、今、娘さんがね、いるところだと逆に茶を買うかなっていう。ね、幼稚園から小学生ぐらいの子供がね、向けの、漫画雑誌だったはずなんですが、これね、中身のところ、あとね、基本的には一応ソフトボール漫画ってなってるんですけどね、主人公の、主人公は女の子でね、うん、だね、これね、ソフトボールのね、がね、なんかね、どこでやってたかっていうとね、結構ね、微妙でしたね。こうね、だいたいもう2話、3話あたりからですね、だんだんソフトボールが1ページ、2ページぐらいになってくるっていうね、うんっていう感じで。で、気がついたらね、みんながね、ボスクシングやってるんですよね。そのボーイフレンドのね、この秋葉修とかね、あと、門松直人とかが、まあ、ボクシング、まあ、高校は別で、ボクシング部でみたいなね、まあいろいろとね、そういうやつなんですけどね。今日はまあ、なんか中盤ほとんど、ボクシング漫画やったし、後半は、ね、序盤から中盤にかけてはほぼボクシング漫画で、で、後半は、もうボクシングもやめ、なんかボクシングもほとんど やらずに、まあボクシングやってたのはやってましたけどね、どっちかというとラブコメ要素が強くなってみたいな感じでね、まあそれは少女漫画らしいって少女漫画らしいんですけど、問題は、終始あれソフトボールがどこに行ったかなっていう、ところが、あるという、まあたまにやってました。たまにね、ソフトボールも出てきたの、ソフトボール漫画やったってね、思い出すっていう感じのやつなんですけどね。まあただね、これね、本当にね、おめえって言ったらかね、ねえ、足立先生、これ小学生の女の子向けに書いとったんかっていうね、ところとか、まああと90年代なんでね、だいぶ、今とね、いろいろとね、違うところ、ジェネレーションギャップというか、そういうところはね、確かにあるんですけどね、やりとりが全部固定電話でやってたりとかね、そのあたりは、ああ、そうだよな、この時代だったらそうだったなっていうのがね、思われる、ところなんですけど、うん。あと、細かくね、出てくるね、
車の描写とかがね、無駄に AE86 ね、AE86 の、トレーの、あのあたりがね、無駄にね、あの描写がね細かくてですね、あのそれを小学生の女の子に伝えてどないすんねんというようなね、ところもね思わずツッコミが出てくると思いますから、あのそういう意味でもね、あの何せあのタッチのね、もうバリバリサンデーでやってたね、あの足立先生ですから、あの正直言って、あの全然あのストーリーとしても全然普通に、野郎が読める、まあそれをちょっと恋愛要素ね、あのでね、がちょっと、強くなったかなってところなんですけど、果たしてどうかな、強くなったかって言われたら、うん、タッチとかもね、ねありましたけど、あれはしょ、ね、しょ、あのサンデーでしたけどね、うん、うん、そこまで、うん、大きく違わないかなっていう、まあ確かにちょっと恋愛要素の方が強いかなっていうのはありますけどね、うん、っていう感じの作品で、あのこれもでも普通にね、うん、逆にこれは、普通に、おっさん向けというか、完全にね、我々30代、40代とかで、ね、それぐらいのおっさんが読んだらね、ああ、懐かしいとかでなるようなね、描写がね、いろいろとありますよね。あの、細かい親父ギャグがね、ポコポコ入ってるんですけど、これ本当に小学生の女の子向けに書いてた雑誌だったのかな。私もだって、フラワーコミックスで出てた時から一応読んでたんですよ。ね、読んでたんですけど、うん、あの時はもう前巻で終わった後だったんですけどね、私が買い始めたのは。うん。ですけど、私もだってずっと、あの、せめて証拠見やろなと思ってましたんで、チャオだっていうのはね、改めて読んで、あ、そっか、チャオやったんやっていうね、そうそうそう。ね、あの、少女漫画の場合結構ありますんでね、あの、証拠見もそうですよね、証拠見も、全部あの、ね、チャオとか、あとチーズとかね、昇格感はありますけど、あのあたりで全部一緒のフラワーコミックスっていう形で出ますし、花と夢もそうなんですよね。前もちらっと言いましたけど、ララと、花と夢って大きくあって、で、まあ他に別冊とかわーってあるんですけど、うん。何しも全部コミックスになるときは花と夢コミックスになるし、ね、まあそういうようなところ、集英社を分けるんですよね。あの、リボンコミックス、リボンマスコットコミックスと、マーガレットコミックスに、あと、ブーケコミックスなんての昔ありましたけどね、最近も今はね、ブーケコミックスはなくなっちゃったかなと思いますけど。いやーっていうようなね、ところとかがあるんで、まあ、これはもう、1個ね、857、まあまあ、中古でもね、埋まってると思いますけどね、そういうようなね、やつなんで、よかったらこれね。足立みつる先生の、スローステップっていう作品ですね。これも普通に、普通に、今後多分ご紹介する、漫画の中でも、一番、本当に普通に、おっさんが読んで楽しいやつだと思いますんで、普通に少年漫画感覚で読めますんでね、よかったら、ぜひ、ね、店頭なんかでね、見かけたり、インターネットでね、ご興味持った方はね、ご購入いただければと思います。ということでね、以上でございます。ご視聴ありがとうございました。